なんかシルトブラスティアが変な音出してるけど平気か？それが気になってわざわざ顔を出したのか。相変わらず目の前の事件を有利は放っておけないんだ。俺がっていうかこっちの様子がおかしいのは明白よ。私に調べさせて。今こちらでも修繕の手配はしてあるんだ。悪いがブラスティアを調べさせるわけにはいかない。なんでよ。なんだ今の振動。まさかブラスティアか。ブラスティアに何かあったのかもしれません。行くぞ。エステリーゼ様はここに。やがる。お前もボロボロじゃねえか。すぐに準備を。彼女は私が連れて行きましょう。カロル、立てるか。うん。俺たちも行くぞ。治癒術だって無限に使えるわけじゃない。もうリタも落ち着いてる。その辺にしておけ。はい。たく無茶ばっかしやがって。本当ですね。リタって決めたことにはどこまでもまっすぐで。人ごとにすんな。エステルも同罪だ。ごめんなさい。ここ俺が残るからエステルはもう休め。治癒術使って疲れたろ。私リタが羨ましいです。大切なものを持っているから。ないなら探せばいい。そのために今日は休んどけ。大丈夫です。ユーリこそ休んでください。お前が倒れたら俺がフレンに怒られんの。なら怒られてください。
てから変わってくれって言われても俺は知らないからな。倒れてからじゃ変わってくれって言えませんから。どうしようもないやつだってユリは思ってるよね。最初に会った時もカルボクラムでのことも今日のことだって。今日のはさすがにビビったよな。さすがの騎士団長様もあれにはお手上げだったぜ。大の大人にだってできないことがたくさんあんだ。ユリにも？そうだね、世の中簡単じゃないよ。そういうことだ。あのさ、ユリ。ん？僕とギルドを作んない？ギルドか。そういや、その選択もあったな。考えとくよ。え？何驚いてんだよ。厄介事をごめんだとか言うと思ってたから。大人にもいろいろあるんだよ。ほら、今日はもう休んで、明日また様子を見に来んぞ。はいって。目覚めたか。よかったな。あれほど倒れる前に家って言ったのに。分かってたんでしょ、言っても聞かないことくらい。幸せそうな顔しちゃって。あのさ、エステリーゼって私をどう思ってると思う？で、なんて顔してんのよ。自分がどう見られてるかなんて気にしてないと思ってた。もういい。あっち行って。術式なんぞよりこいつは難しくないぜ。あれ、リータ、目が覚めたんですね。あ、でも油断したらダメですよ。治ったと思った頃が危ないんです。もう大丈夫よ。あと、プラスティア使うフリーもうやめていいよ。何のことです？ブラスティアなくても治癒術使えるなんてすげえよな。どうしてそれを。なんだ。大事な話の途中だったのに。エステルの治癒術に関してはとりあえずここまでな。別にいいわよ、私は大体理解したし。なに、悪いようにしないって。俺そんなに悪いやつに見える？見えるわ。ちょっと僕だけ仲間外れなの？何のことだよ、教えてよ。ま、帝都までの道中は気をつけてな。はい。忘れ物とかないだろうな。後から思い出してまた迷惑かけんなよ。忘れていったらユーリが届けてください。バカ言ってんな。さっさとフレンとこ行くぞ。そこまでは送ってやっから。あの、ユーリた
ちはこの後どうするんです？そうだな、ブラッドアライアンスの足取りも途絶えちまったし。だったらこの先にあるダングレストはダメだ。今戻ったらみんなにバカに。ダングレストっていうと確かギルドの町だったよな。うん、だからブラッドアライアンスの情報も見つかるかもなって。ここからだとどっちだ？西に行けば着くけど。なら行くか。ギルドを作るにしてもいろいろと参考になるだろうし。え、ギルドのために？なら行こう。フレンって騎士いないじゃない。このまま僕らについてくる？そうですね、そうしてもいいです。カロル、お姫様をたぶらかすな。勝手をされては困ります。エステリゼ様には帝都にお戻りいただかないと。フレンは別の用件がありすでに旅立った。さて、リタ・モルディオ、君には昨日のブラスティアの暴走の調査を依頼したい。あれ調べるのはもう無理。あの子今朝少し見たけど結局何もわからなかったわ。いや、ケーブモック大森林に行ってもらいたい。ケーブモック大森林か。暴走に巻き込まれた植物の感じ、あの森にそっくりだったかも。最近森の木々に異常や魔物の大量発生、それに凶暴化が報告されている。帝都に使者を送ったが、優秀な魔導士の派遣にはまだまだ時間を要する。私の専門はブラスティア、植物は管轄外なんだけど。エアル関連と考えれば管轄外でもないはずだ。それに私はエステルが戻るなら一緒に帝都に行きたい。え？君は帝国直属のブラスティア研究所の研究員だ。我々からの仕事を受け負うのは君たちの義務だ。それじゃあ私がその森に一緒に行けば問題ないですよね。姫様、あまり無理をおっしゃらないでいただきたい。エアルが関係しているのなら私の治癒術も役に立つはずです。それは確かに。お願いです、アレクセン、私にも手伝わせてください。しかし、危険な大森林に姫様を行かせるわけにも。それならユーリ、一緒に行きませんか？あ、俺が？ユーリが一緒なら構いませんよね。青年、姫様の護衛をお願いする。一度は騎士団の門を叩いた君を見込んでの頼みだ。何でもかんでも勝手に見込んで押し付けやがって。その返答は承諾と受け取っても構わないようだろう。ただし俺にも用事がある。森に行くのはダングレストの後だ。致し方あるまい。閣下、この結果をフレンは予期していたようだな。うん？フレンがどうしたって？エステリーゼ様を頼む。フレンからの伝言だ。よし、じゃあダングレストの町経由でケブモック大森林だね。君にやってもらう仕事ができた。クラブで見た恐ろしい魔物は一体何だったんでしょう？あの化け物、これまでに見た魔物の中でも桁違いに強かったな。途中で逃げてくれたからいいが、最後までやってたらやばかったぞ。あんたにしては首相の意見ね。
まあんな化け物が相手じゃわからなくもないけどさ。逆結界に閉じ込めていたのは曲がりの剣なんでしょうか。どうだろうな。曲がりの剣の連中はあいつをやるつもりだったみたいだし、何にしてもああいう化け物の相手はもう勘弁だぜ。騎士団長のアレクセイって人が話の分かる人でよかったね。私ももっと頭の固いイケスかないやつかと思ってたわ。ユリは面識があったんです？俺の方からは知ってたけど、向こうはこっちを知らなかったんじゃねえか。騎士団にいた時期なんてすごく短かったんだからな。どういう人なのあの人？厳しいところはあります。でも帝国騎士の鏡のような人です。彼に憧れて騎士になる方も多いとか。俺とは縁がなさそうなやつってことは分かったわ。ちょっと聞きたいことがあるんだけど。はい、何です？あ、どうかしたの？さっきのもう一度言ってもらえます？だから聞きたいことがあるんだって。その前です。エステル。やっとそう呼んでくれるようになったんですね。ちょっとみんなに教えてきます。まあ、いっか。
あの子。何？エステルよ。すぐ無茶するし、やめろって言ってるのに勝手に行動するし。エステリーゼがエステルに変わったな。前からそうよ。何言ってんの？それになんか声の調子変わってる気がするの。気のせい。気のせいなのだ。なのだだって。ふん。やや。うるさいわよ。いいでしょ、なんでも。ああ、なんでも構わねえ。これからもよろしくな。まで降るつもりなのよ。トルビキア大陸は熱帯雨林だから雨が止むことはあまりないんだ。私も本で読んだことがあります。降雨量の多い大陸で植物や生物の種類も多種多様だと。そういうの興味ないしな。俺はリタの気持ちが少しはわかる。僕は生まれも育ちもここトルビキア大陸だから何も感じないけどね。そうでしょうよ、そうでしょうよ。あんたみたいにうじうじじめじめした人間にはお似合いの大陸ね。え、僕ってそんなに暗いイメージ？誰かいるぞ。エアルが流れ出した痕跡が。しかしエアルはどこへ？それならそこにいた化け物が吸収したぜ。化け物？でかいゴツゴツトゲトゲのでっかい魔物がね。そうか、ここに彼がいたのか。彼？魔物のことです？魔物か。人間がどう呼ぼうが些細なことではあるが、彼らも報われないことだ。あれは魔物じゃないってことです？そもそも魔物って何なのよ。人間を襲う凶暴な生き物を僕らは全部ひっくるめて魔物って呼んでるけど。だとすりゃあれは魔物だろ。ああ、そっか。ガキンチョの言ってるのは人間の基準でしかないんだわ。それって一口に魔物と言っても本当はいろいろあるってことです？それより今の人何してたんだろう。前にもデードントリデで会いましたよね。ああ、得体の知れないやつだな。まあ、私らには関係ないやつでしょ、どうせ。そうだね。